続けることでしか生きてる心地がしなくて、いつの間にか一人だと思っていた。二十歳過ぎ数年、なんとなく笑顔を作って、なんとなく息を合わせ、命を割らす勇気はないから、涙流すことしかできない。ステップバイステップ、それでも続いてく平凡で、穏やかなぬくもりが最低限、一つでもあれば幸せ。